ましたね。これは近くのコメリだったかなで買ったなんだっけペレットヒノキとか修正してるものですかね。木くずで今日はソロストーブに入れながら楽しみたいなと思ってます。価格が意外と安くて10キロで600何十円かなんかで、売ってました。非常に、安くてお手頃でいいと思います。せっかく一人で来てるのに、着火は外のスライド土地で横着してますね。なかなかつけるのが難しいというか、思ったより簡単にはつかなかったですね。ちゃんとおがくずをもうちょっと砕いて最初にやればよかったかもわからないです。その方がきっとうまくついたでしょうね。いきなりトーチでつけても意外と火付きは悪くて、ずーっとやってもなかなか火は上に燃え上がってくれないような感じでした。でもこうのんびりとしてやってる時間っていうのもまた楽しいんでしょうね。やっぱ家族で行くとこうちまちまやってのんびりゆっくりとした時間を過ごすってことが難しいんで、逆に今日は本当にあまり難しいことをしないで適当に楽にやろうかなと、そんなスタイルでやってますね。なので時間をかけてもめんどくさいからトーチで火を起こしちゃおうみたいな、そんな心境で確かやってましたね。これはついに現れましたね。キャプテンスタックの何でしたっけ、かまどスマートグリル買ってから一回も結局使ってなくて、やっと出しましたね。今日はこんな感じに、スノーピークのファル4の中にコットを一つ入れて、ネフレーブの焚き火にヘリナックススイベルチェア、まだやってますなかなかつかないですね。ほっとくだけじゃやっぱつかないかもわかんないですね。動物がもう少しやっぱり砕けばよかった。もうちょっとずつ二次燃焼しなくして、ちょうど煙が炎に変わる瞬間っていう感じが今見れてる感じですよね。すごいな、二次燃焼。どうやさ適当に放置しててもつくんやで。いや、なんとなくついてきましたね。実を言うとスライドをして結構炙ったんですけど、フーフーしながらでも、そんなに適当にやってもつくんですね。これが今日の昼ご飯です。ファミリーマート、スパイシージャンバルアとタンドリーチキン、サラダチキン、今日タークで一緒に炒めちゃおうかなと。これは本当に楽。自分で食材一つ一つ買わないで、一人の時はこれで十分。本当に楽ですね、このスタイルは。頑張っ
量すごい。すごい火力。ペレットすごいあったかい。すごいよこれ。ペレットいいね。ちょっとタンドリーチキン。タンドリー。うまい。うん、おいしい。よし。おお、これまた久々に、倉庫から引っ張り出してきた黒船の L。これなかなか便利かもしれない。これから活躍が増えそうなアイテムですね。で、焼き鳥はこれ大きめのお肉で、ファミリーマートでこんなの売ってるんですね。食べ応えがあってとても美味しかったですよ。これいいね。
これですよ、これ米入りで買った、世界の米入りで買った10キロ600円、激安。ペレット10キロ600何十円、すごいこれ便利ですよ。多分またこれ買いますね。テントのね、こんな感じです。最高です。これはね、ここに巻ける。何か入れてるね。ちょっと長いな。